こんにちは、おっすおっす。スパロボ F 完結編縛りプレイ、やっていきます。前回は、鬼畜マイロードさんでした。だってガイラムの資金もったいないじゃないですか。なお、ガイラムが1ターンで落とされるため、シロッコを倒すターンを早める必要があり、離反した方が難易度が上がるわな。どこまで行ってもかわいそうな女、フルフラット。気がつけば降参もレベル62。2回行動可能レベルは62。ゲーム終了までにたどり着くんですかね。可能性を信じてメタスへ。コアブースターのあれは絶対やらない方向で。そしていい加減限界を超えつつあった機体たちの限界を改造。というかゼータとかダブルゼータとか、限界未だに1段階改造とかだったことに驚きです。F91 なんて運動性10段階改造してるのに、限界5段階改造で十分すぎるからね。ということでせっかくなので F91 をフル改造。そしてフル改造ボーナスは運動性20増加。ノイエジールを改造するか迷いましたが、運動性フル改造するとガトーは限界超えてしまうので、F91 を選択しました。ノイエジールはフル改造で運動性235。ボーナスもつけると255まで上げることができるけど、集中が使えるガトーが乗れないなら意味が薄いよね。今更ですが、ノイエジールを改造して今さんを乗せるという選択もありだったかもとは思っています。いろいろな人が限界を真っ赤にしていましたが、なんとか戦闘をする人の分は解消したかな。アムの限界はさすがにもう諦めてます。というか今からエルガイムが戦闘をできるところまで回す資金ないし、アムは激励があるから戦闘に回せる精神ポイントもない。ということでここからには和戦艦はエクセリオンのみに、どうせみんなエクセリオンしか使わんやろという言葉が聞こえてきそうです。DC ルートは本当にゴラオンが出撃できない。ということで火星までひとっ飛びです。ワープ技術様様です。スパロボ F では初めての地球圏以外での戦闘。と言っても特に変わりはありません。ただの宇宙ステージです。そんな細かい設定しているわけもない。敵はゲスト。相変わらずずらずらと高級量産機が並び、中央には三将軍です。このステージで三将軍をどうするのか、何を選択するのかは、ゲームのエンディングに関わってきます。私としては、無駄な戦闘は避けたい方針です。ということで敵の射程内にガバとガトーのみを配置して、まずは反撃で削りに行きます。無駄な戦闘を避けるとは、これは資金と経験値を得るための必要な戦闘です。行くぞ。見切った。撃つよ。少しはできるな。敵はレストレイルがたくさん、カレイツェドがたくさん、2隻のゼラニオに1機のゲイオスグルードです。ゲイオスグルードだけは相変わらずゲスト突撃兵なので2回行動できませんが、それ以外は全員親衛隊兵なので2回行動してきます。2回行動してくるおかげで反撃で減らせる量が多いとも言えますがね。
そして被弾しました。 12% の恐怖。盾出てくれたからちょっとダメージ下がったけど、普通に当たってたら瀕死でしたね。まあもう一発当たったとき盾でなかったら落ちるんですけどね。 12% を信じましょう。これを反撃するとまた落とすし、ここを耐えればコンターンに切られるので防御を選択と思ったら、普通に奥のやつが移動してきました。こいつも減らせると言えばいいように聞こえますが、ダバが危険なことに変わりはありません。そしてバルカンが当たり、さらにピンチに。さっき盾出てなかったら危なかったな。なんとか生還。レストレイル弱いとか言ってすみませんでした。ゲストメカなんだから弱いわけない。まずパイロット性能ほとんどの人が新鋭隊兵に負けてますしね。さて削れたレストレイルが3機。しかしオーグバリューが一番こちらに近いところにいるので、射程は気をつけたいです。オーグバリューはゲスト3将軍の中でも一番射程が長く、端まで攻撃してくる厄介なやつです。ユードリファーあたりは気力上がってないと射程も短いのでだいぶ楽なんですがね。減らしたレストレイルは全滅。また次の減らしをしたいところですが、オーグバリューの射程があるのであまり近づくことはできませんね。とりあえず射程限界ギリギリまで接近。あと1歩前に出るとオーグバリューが攻撃してきます。ひとまずこのラインに固まりましょう。カレイペドが減らせないので、射程限界を維持しつつ右に部隊を寄せていきます。三将軍の射程外から攻撃することの面倒くささったらない。そしてギリギリ相手の射程外からの攻撃。射程7まである機体はこれができるから強い。変なところに当たるな。当ててるんだよな。そして今日はダバさんが被弾する日ですね。ちょくちょくなんか当たっていきますね。まあダバさんが被弾したということは、敵ターンの攻撃がダバさんに集中するということでもあるので、他の誰かが集中攻撃されて落とされる心配がなくなるということでもあるので、悪い状況ではないな。このゲームの敵の飛行ルーチンは HP、走行の低い機体から狙ってきます。なのでノイエジールみたいな機体はこういう状況では全くおとりに使えないんですよね。カレイペドの攻撃は 0% なので、安心して反撃できます。0% と 1% の差がこれほどあるゲーム他に知らない。そしてレストレイルはダバさんに届かないので近場のスレッダーさんに。今回は避けたけど、怖すぎるからダバさんに攻撃してくれんかね。ぐらいなら被弾しても大丈夫だろうと思い反撃したけど、なんか避けました。最近ちょくちょく思うけど、スレッダーさんも大概に強いですよね。集中ない分エマさんより汎用性には劣るけど、ゲーム終盤はどうせ集中使わなくても当てられる敵が多いし、集中使っても避けられないことが多いので、
気合だったり加速だったり持ってるスレッガーさんが便利です。ちなみにエマさんとスレッガーさんは、射撃、回避命中、治療などなど、数値が非常に似通っています。反応が少しエマさんの方が高いくらいでしょうか。スレッガーさんのステータス、適当に強そうなオールドタイプのエマさんから引っ張ってきて、全く同じにしないようにちょこっといじっただけ説。そしてまたバルカンに当たるダバさん。今日のダバさんは本当に被弾しますが、その分シールド防御発生率もぶっ飛んでます。そしてゼラニオにも攻撃されましたが、なんとか 0%。ゼラニオは運動性も高く、HP も高く、装甲も高く、射程が長くて攻撃力も高い。さらに乗ってるのが新鋭隊兵なので2回行動までしてくるとかいう、ゲストの中でライブゲイオスに並ぶほど強いです。このゲームの戦艦はクソ弱いかクソ強いしかいないんですかね。ということで奥のゼラニオに挑発をしよう。おびき寄せます。そろそろ三将軍の射程外から攻撃できる敵が減ってきましたからね。もっと動いてきてくれ。F91 なら被弾を気にせずに削れそうです。冷静に考えて、運動性245ある F91 に 1% でも出してる時点でおかしい。さあ精神コマンドを使用せずにちまちま削っていきます。精神ポイントボーナスの経験値が美味しいので余裕があるうちは使わず行きたいところ。右まで削れたので最後は幸運。お金は大事です。ゼラニオを一石撃墜。誰も攻撃を食らうことなく落とせたのは大きいです。甘いんだよ。そして射程外から安全にレストレールは削っていきます。 HP 少ないしダブルゼータあたりで倒してビギナギナは他に攻撃しようか。まあ、ありがとうよ。これでとどめだ。だがこの程度ならまだいける。命中率は信じてはいけない。分かっていた、分かっていたんです。ビルギットでいけるかなと思ったけど、挑発かけたゼラニオの射程内に入ってしまうので、ここは仕方なくスレッガーさんで。最初からそうしておけって話ですね。はい。敵の攻撃がビームじゃないので被弾すると痛いんですが、本当にシールド防御で過ぎですね。終盤ってポセイダルとか DC が多いから、敵の攻撃がビームになることが多くて防御兵装発動しがちだけど、その辺がないとシールド防御ってこんなに出るんですね。そもそも普通にやってたらこの辺の雑魚の攻撃なんて被弾しませんからね。さあ近くの敵が綺麗にいなくなりました。見事に斜めに残っています。あとは位置をずらさないと届かないのがよくわかります。そして挑発かけたゼラニオ以外動いてきません。奥のゲイオスブルードあたりは挑発で呼び寄せないと倒せなさそう。2回行動してこないからこっち来るの遅いし。ということでビルギットとアスピーでゲイオスブルードを3体とも挑発。ターン数があるステージですが、間に合うかな？
そしてさっき同様、被弾の可能性が低い人でデラニオを削ります。近いからか、レーザーバルカン撃ってきてますね。結構命中率が高い。最悪当たってもノエジールだから大丈夫でしょう。ちなみに F91 は普通ペライけど、装甲フル改造してあるのでノイエジールより装甲高いです。今の F91 の装甲は2600、無改造魔人カイザー並みです。ゼラニオをもう一隻撃墜。あとは挑発かけたゲイオスブルードと何回生き残ってるカレイセドとレストレイルが数機なので、若干突っ込んでも大丈夫でしょう。ユードリファーの射程確認は忘れずに。ということでカレイセドは動力部だけを撃ち抜いて全滅。突撃兵が2回行動できないせいで、まだ3将軍の射程内です。これはあれです。次のステージに向けて、90% 台の攻撃を外してるんですよ。確率は収束しますからね。などと言わないとイライラが止まりません。イライラ原因のレストレイルも全滅。あとはゲイオスブルードを処理できれば完璧ですね。7PP になると終わってしまうので、残りは2ターン。今ターンは攻撃できるキャラが限られるので、勝負は次ですね。ダバさん今回被弾しまくった上にやたら敵を倒してるので、気力がめっちゃ上がってます。前回のステージでこの気力が欲しかったところです。なんか素晴らしく都合よくど真ん中に来てくれました。しかも上に体が減ってないやつ。バスランを捕まよいますが、味方にひらめきかける必要があるのでここはパワーランチャー。ダバさん気力上がりすぎて、バスラン撃つ必要すらなさそうです。ゲイオスブルードはやはり硬いだけでそこまでではないですね。というかゲイオスブルードって絶対後ろの方にいて、最後にやってくるからこっちの気力が上がってるパターンが多いんだよね。そうすると攻撃力は必然的に上がり、持ち前の装甲や HP も大したことなくなる。結果的に2回行動できないという弱点が露骨に出てきて、弱いという、かわいそうなやつ。せめてこのステージのゼラニオぐらいの位置に配備されてれば、少しは面倒くささもあっただろうに。今ではただの餌です。そしてイルガイムマーク2、ノイエジール、F91 の3機が露骨に強いです。
F91 は装甲と HP をフル改造したことで、被弾しても大丈夫な機体になったことが大きいですね。とりあえずの一発目になれるようになったのは、非常にでかい。今までは大体その役はダバでした。ということでゲイオスブルードも残り1機。サクッと仕留めてしまいましょう。ここの選択でエンディングが変化します。メキボスを倒した場合、泥沼の全面戦争エンディングになります。回避方法としては、ここでしばらく待つを選択するか、メキボスが来る前に三将軍を一人でも倒しておきましょう。翻訳機の調子が良くないのはいつものことです。謎の食通と翻訳されたら末期。こう見ると意外とよくまとめられてるよな。スパロボ F って放置されてる作品はもちろんあるけど、シナリオに絡ませづらいの多いからな。エヴァを入れるために第4次から作り直したっていうのが一番しっくりくる。
せっかくアイコンがハテナになってるのに、いつもよく言うセリフを言っちゃうお茶目。ということで、クリアです。このステージはさっきのルート分岐のためのシナリオって感じでしたね。それでは今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。